皆さんこんにちは。旅するアーティストタリスペインターの地球です。今日は雨なので出かけるのはやめて家でのんびりしようと思います。明日多分三島に行きます。ということでよろしくお願いします。はい、じゃあ今日もゆるっと書いて話していきたいと思います。はいというか、そういえば今日からね、5月なんですよね。5月1日。特に何の日、あれ今日何の日なの、あ、まあ日曜日、ただの日曜日ですかね。まあゴールデンウィーク休みではあるんですけど、明日一応平日になるのかな。なんで、それで、歯医者さんも行くんですけど、お昼にね。その前に、なんとか、午前中ちょっと早めに出て、9時ぐらいには家を出て、三島着いて、お参りしてちょっと散歩してお昼食べれたら食べて帰ってくるぐらいがちょうどいいのかなみたいな感じですね、うん、まあ歯医者さんに行くんでランチの後ちゃんとどっかで歯磨きせんとなって今ふと思ったんですけど、今日はね雨、ずっと雨だったんで、うん、最初ね午前中は今日どっか出かけようかなって、その三島行こうかなって思ってたんですけど、雨がなんか結構思ったより降ってるんで、もっと小雨だったら考えたんですけど、っていうか最近雨の時出かけてるなっていうか、雨の時はねなんかやっぱちょっと濡れたりするんでね、で濡れた後また乾きづらくてねすいません、なんかそんなわがままというか、部屋干しがまあ乾きづらいんですよ。だからなんかパーカーもね、結構なんか生乾き臭とかしちゃうとやっぱテンションが下がるので、ね、なんかそういったところもあって、今日はまあ、ね、ちょっとゆっくりしようと。で、結局僕、なんだろう、部屋の掃除とかもなんかあんましなかったですよね。片付け。まあちょっとね、片付けゴミ、あのゴミをねまとめたりとか多少はしましたけど、もうちょっとちゃんとせんとなとか思いながら結局しなかったんで、まあ明日ねお昼帰ってきた後、まあ帰ってきたら多分歯医者の後はお風呂入りに行こうと思うんですけど、その後にね少しでもやろうかなって思って、まあ3日の日はまた1日だけ出勤なんですけど、で4日の日また休み で5日は半休 であと6、7、8と休みと、で9日最後夜だけ出て終わりって感じなんで、もうほんともうちょっとなんですよ。まあその 6、5というか6、7、8のところで、まあそうですね、鎌倉に行こうかなっていう感じで、あとはそのまあ明日三島行き次第なんですけど、そのなんだっけ、三社詣のもし御朱印を買った場合はもう一回伊豆山と箱根にの神社に行こうかな、行けるかなみたいな感じですね。そんな感じの予定を立てておりますね。うん。そうですね。あとは、ああ、そう、鎌倉にね、ちょっとやっぱ足を伸ばしたくて、大河ドラマ館っていうのが鶴岡八幡宮のとこに、あの、来年の正月明けまであるらしいので。ここもちょっと見たいなっていうのがありますね。あとは今日は何だろう、そうちょっとまあこれ話そうかどうか、まあ今日じゃなくてもそのうち喋っちゃうかもしれないですけど、やっぱちょっと、気に入らんことというかなんかなっていうことがまたあってね、今、まあ、ちょっと具体的な何ていうか名前とか出さないんですけど、ちょっとあるね、まあ団体というかコミュニティというか、ちょっとやっぱりこう、なんていうか、ゴリ押しなね、ある、特定のことをゴリ押しされると、やっぱ僕、なんか、なんでしょうね。それがいい、自分とマッチすればいいんでしょうけど、大体がその、そういう、マッチするかどうかというか、関係なく、まあ、夢中でね、その発信してるというか、出してる方は夢中なんであんまり気にしないんでしょうけど、まあそれをまた選択するのは受け手の問題なので、まあだから僕ははっきり言うとそこからはもうちょっとやめるというか出なきゃいけないなっていうのは本当に本気で感じてきてるんですけど、
まあ、あの、ちょっとなんか、日にちというか、さっきちょっとやめようと思ってみた。なんか、多分、明日ぐらいまで待たないといけないっぽいみたいなのが書いてあったんで、まあ、それを、でき次第やめようかなって考えてる次第なんですけどね。うん。ちょっとね、講義で言うとハラスメントになるんですよね。って僕は思ったんですよね。なんだっけ。レイシャスハラスメント。レイハラっていうのかな。うん。まあ、レイハラで調べたら出てくると思うんですけど。うん、僕やっぱり苦手だなと思いましてね。うん。なんていうかね。まあ、これツイッターでも書いたんだけど、みんながみんな同じルーツと思う内容話ですよ。うん。なんていうか、やっぱちょっと、それってすごいこう世間が狭い話なんですよね。僕はやっぱシェアハウスに住んでたりとかもそうだし、沖縄に行ってたりとか、まあ夜もそうですけど、やっぱりこうこの小さいであろう島国みたいな感じですけど、まああと僕出身がね北海道だから、まあアイヌの人とかね、全く知らないわけじゃない。まあ、知り合いでもいたりとかもちろんしますしね。とかあるんですけど。まあ、それがなんか別に特別なものとかじゃなくて。というか、うん、一つの何かに、みたいな、僕やっぱり、ダメですね。うん、まあ、その方が趣味というか、好みで好きで言ってるのは、発信するのは別に構わないですけど。うん。ちょっとね。なんかビジネスの香りもしてたりするしね。個人的にはそういう風に感じてしまったということですね。うん。まあ、なんていうか、これ見てる方でそんなに多くないから、まあ、なんていうか、伝わるかどうかは別に伝えたくてというよりは、私今パッて出てきたんで喋ってるだけなんですけど。うん。まあ、とにかく、僕的には、なんかそんな感じで、不快感を最近感じていて。ということも、まあ、ありつつって感じですね。うん。まあ、愚痴っちゃうとね、切れないんで、まあ、やめますけど。うん。まあ、そんなことが今日はありましたと。あ、あとはね、なんか、さっきちょっと寝てたんですけど、なんとなく、地元のこととか、景色とか、昔の実家のこととか、なんかふーっと出てきたりしてね、景色とかがね、面白かったですね。あとは、俺の家の話を今日は、ラス前とラストと最初はと見て、またちょっと久々にドラマ見ながら泣きましたね。あれは本当にいい話なので、俺の家の話、アマプラ見れる方はぜひ見てください。いいです。本当にいいです。クドカンドラマの最、まあ、一応最新作なのかな。その後、ちょっと、新しい作品出てるかわからないです。去年の1月から3月までの、放送してたものなんですけど、本当にいい話なので。いやー、やっぱね、クドカンプラス、クドカン永瀬智也のタッグっていうのは、なんか、やっぱいいんですよね。IWGP に始まりっていうか、タイガー&ドラゴンもそうですけど、なんだろうなー。やっぱええよなって思いましたね。うん、長州さんもね、出てたしね、あれが熱かったんだよなという。まあね、あんまり旅と関係ないですけどね。アートとも関係、まあでも、面白かったですよ、やっぱり。ちょっとこう、世阿弥、ちょっともうちょっと、世阿弥って結局その、阿弥ってつきますからね、阿弥陀ってつくぐらいだから、やっぱりこう、なんていうか、仏教全然まるっきり関係ないとかではないですよね。その辺も、まあ調べてみると面白いんですけどね。僕もそこまで詳しいわけじゃないんですけど。その隅田川っていうね、木地帯だから、なんかその、門の中にも、南無阿弥陀仏っていうのが出たりとかね、面白いですよね。まあそんなのを見たりしながら、まったりした休日を過ごしていたという。まあ明日は天気がいいらしいので、三島にちょっと行って来れるんじゃないかなと思っておりますね。はい。もうなんか、もうグダグダですが、今日はそんな感じで終わりたいと思います。なかなか可愛い絵が描けたと思います。旅するアーティスト、タリキベインターの地球でした。どうもありがとうございました。